本日もご視聴いただきありがとうございます。今日はですね、ペンを完全に消してしまうスリービングというテクニックを紹介します。過去の動画でペンを消したり出したりするっていうテクニックはですね、結構いろんな方法を紹介してきました。ただ今までの消し方って手の中にやっぱペンが残ってしまうんで、あそこに持ってるでしょうってね、突っ込まれやすいっていうのが難点でした。ですが、今回の消し方は完全に手を空にすることができるので、突っ込まれることもだいぶ減ります。より不思議に見せることもできますし、突っ込まれづらくなります。ペンマジックのレベルをぐーっとね、引き上げることができますので、ぜひ習得しておきましょう。ここから先を見る人はいっぱい練習して必ず誰かに見せてください。それではレクチャー行ってみよう。まずは基本的なペンの消し方について軽く説明します。ペンの先を親指、人差し指、中指でこのように持ってください。それでペンに対して垂直に持つんじゃなくて、少しね、こういう風に斜めになるような感じで持ちましょう。ペンをこのように持ったら中指を手前側に引いてきて、手に沿うような感じでペンを手前に引いてください。この動きを前から見ると、ペンが手の影に隠れて見えなくなります。この動きを一瞬で行うことで、まるでペンが消えたように見えるんです。ただ中指を引いてしまうだけだと、ペンの引く動きがどうしても見えてしまいます。なので、手を下に下げたり、上に上げる動作の中で一緒にやってあげると、よりペンが消えたように見えます。流れでやると、こんな感じにペンが消えたように見えますよね。ペンを消した後は、左手で何かを掴んだふりをして、ここの間にペンを持っていきます。そして右手を開きながら、スッと横に引いてあげると、前から見た時に、一瞬でペンが出てきたように見えます。これが基本的なペンの消し方と出し方になります。より詳しいやり方を知りたいなーっていう人はですね、こちらの動画で詳しく解説しています。概要欄にリンクを貼っておきますので、この動画を見終わった後にね、ぜひこちらの動画もご覧ください。それではいよいよペンを完全に消す方法を解説します。ここではスリービングというテクニックを使っています。スリービングとは手にあるペンを弾いて袖の中に入れるテクニックのことを言います。それではスリービングのやり方です。先ほど解説したように、こう中指を使ってペンを引くんですが、この時に手を下に下ろしながらここの位置に持っていきます。前から見せると、こういうような動きになります。このペンの先が人差し指に当たっているようにしてください。そして人差し指の反対側のペン先がこう袖の中にね、軽く入っているような形にしましょう。要はこういう風に外に出ているのではなく、中に入っているような感じです。で、ペンを手前側に弾いてください。するとですね、ペンが袖の中に入って見えなくなります。ペンを消した後に人差し指で弾いて袖の中に入れてあげる。これがスリービングのやり方です。で、このスリービングをする瞬間ってどうしてもちょっと見えがちになってしまいます。で、大体袖の中に入らない理由は2つあって、1個はこのペン先が袖の中に入っていないということ。そしてもう1個は弾いた瞬間にね、シャツとかの袖に当たって弾かれてしまう。大体この2つになります。この2つに気をつけながらやってあげると袖の中に入りやすくなると思いますので、ぜひこれを意識してやってみてください。それでどうしてもスリービングの動きって結構ね、見えやすいっていう難点もあります。それを解消するために大きな動きの中に隠してしまうというのがあります。スリービングをする瞬間にこのような動きをします。ペンを引いてスリービングをする瞬間に手を近づけていきます。手を近づけながらスリービング。そして手を重ねてこのように手を広げてあげる。この動きによって完全に手を改めましたよという動きに見せることができます。でも実際はこの動きでスリービングの動きを隠しているんですね。まずはこの動きを真似してやってみましょう。それではスリービングした後のペンの出し方について解説します。今袖の中にペンが入っている状態で手を改めた状態になっています。この状態で空中からペンを掴んだふりをしてください。それと同時にですね、右手をこんな感じに下に下げてあげるとですね、袖の中からペンが勝手に落ちてきます。そうしたら落ちてきたペンをしっかりと掴みましょう。最初にも解説したペンの出し方を使って、こういう風にね、ペンが出現したように見せましょう。このような流れで行うと、ペンを完全に消しながら、ペンを再度出現させるというペンマジックのルーティーンが完成します。スリービングはいろんなペンの消し方や出し方をですね、つなげることもできます。ペンマジックのオチとしてぴったりですので、ぜひ習得して使ってみましょう。本日のレクチャーいかがだったでしょうか。今日の動画いいなって思った人は、チャンネル登録や高評価、コメントなどもお願いします。最後までご覧いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。レダンタンガッツインでした。またねー。